今どこだこれ、1800付近かな。思ってる雪が多くて嬉しいですね。ただ出発がちょっと遅かったっつも5時だけど遅かったので、レースがあってなんか申し訳ないなっていう感じかな。ラッセルしたかったけど、なるべく早く追いついてトップ変わってもらえたらと思います。いや最高やこれ。早月尾根着です。いや天気いいな、最高や。誰かおるけど警備か。いや早月小屋到着です。時間は8時。天気いいですね。線香パーティーもちらほら見えます。さあこっからが本番ですが頑張ります。
界綺麗やな。景色いいな、めっちゃ。とりあえず左にそれてるけど、これ本当はこっちやんな。確か違ったっけ。行ってみようかな。楽しそうやし。直投。お、こですです。おう、ラッセル楽しいね。いや、めっちゃ楽しい。たまらんね、これ。お、結構深い。
よいしょ。前見えにくい。おお、快適快適。深いな。まあこのカートの雪はやっ今山頂恐怖です。いや風強いけど景色最高。やーべえこれ。雪いっぱい。あししし危ない。おーいや銅像があるから次川キャンプ場の方めっちゃ綺麗。やべえこれ。もう祠はがっつり待ってます。やべえなこの景色。マジでめちゃ綺麗。